さあ、どうです。全部あなたの憶測でしょ。違うわ。こそいい加減彼女のことは諦めてよ。何のこと？真相なんて言われてもわからないわ。証拠はあるの？大場高校のクラスの名簿でも持ってるの？嘘よ。石原という生徒はクラスにいなかったはずよ。私はクラスメートだったという証拠はないわ。旧姓がわからないと本当に名簿に載ってるかどうかもわからないでしょ。そう思うなら誰か別の人を当たればいいじゃない。
私は親友じゃないわ。確かに私はクラスメートだったのかもしれないし、両親の離婚で名字も変わっている。でもそれだけよ、アヤさんも親友も関係ないわ。何なのよ。それは違うの？これを読めというの？こんにちは。今年も残り少なくなりましたね。風邪はひいていませんか？クリスマスはどうしていましたか？私は最高のクリスマスプレゼントをもらいました。最近クラスメイトとうまくいってなかったんです。それが親友のおかげで仲直りできました。最高のプレゼントとは友人です。先週親友と玉造湯神社で叶い石をもらってきたんです。
お揃いでマガタマのペンダントを買ってイニシャルも彫ってもらいました。そして親友がクリスマスパーティーを考えてくれたんです。クラスメイトと前のように盛り上がろうという計画です。これが大成功。親友は天才です。彼女は企画力があって人を引きつける魅力があります。私は最高の親友を持っています。彼女とはいつまでも仲良くしていたい。永遠に親友でいたい。とても幸せなクリスマスでした。ふみのあや。そう、この手紙に書かれている親友は私よ。懐かしいわね。彼女と一緒に玉造湯神社に行ったわ。大学合格をお願いしないとね。どうしたの？私はそれより以前と同じようにみんなと仲良くなりたい。それならそうお願いしましょう。みんなでクリスマスパーティーやらない？え？みんなで集まってワイワイ騒ぐの。そうすればきっと仲直りできる。やりたい。クリスマスパーティーやりたい。私が願い石に願ったのは大学合格じゃない。彼女の受験が失敗すればいいと願ったのよ。彼女が引っ越してきてから私たちはずっと友達だった。二人で同じ大学に行こうって約束してた。それなのに彼女は高3になって変わったわ。別人になってしまった。そして成績を伸ばして国立を目指した。頭では理解していたわ。でも裏切られた気分だった。大嫌いな母親に「あなただって頑張れば国立に行けたのに」って言われたわ。そんなお人よしの自分も嫌いだった。人に相談されると嫌でもつい助けてしまう。あの日あんなところで雨宿りしなければ彼女も綾さんにならなくて済んだのに。何事もなく最後の高校生活を送れたのに。絵西雫のせいよ。のずくんから聞いたでしょ。彼女は教室で手首を切って